いやー、結構耐える時間が長い厳しい試合でしたけど、僕みんなハードワークして強く抑えて、まあ逆転取ったし、それでみんなでハードワークして思い切った当てたから、もう本当にもうみんなが毎試合毎試合積み上げてるので、自分たちの強みにもなってる、継続しながら勝ち越しの積み上げしっかりシュートから入って、まあ、相手も最後点取りに来るので、そこしか走って粘り強くついていくので、この監督は道に乗りました。どう、このアジスタの雰囲気は？いや、もうすごい最高です。そうですね。